皆さんこんにちは。山田自動車の山田です。今日はイベントの案内です。5月19日と5月20日にオイル交換フェアと自動運転ブレーキの体感会を開催します。オイル交換は1台2000円からやってきることができます。そして無料の洗車もついてきます。そして待ってる間に自動運転ブレーキの体感をしていただいたお客様にはこちらのカレーをつけちゃいます。で、当社のおすすめオイル、こちらのザーレンオイルで交換していただいたお客様にはこちらのハンカチとこちら抽選でディズニーキャラクタープレゼントということでクッションなどタオルなどいろんなものが当たりますので、ぜひこの機会にオイル交換フェアをご利用ください。5月19日と20日です。ぜひお待ちしております。よろしくお願いします。待ってます。